はい、ドスンとまた来たぜ。ジャダトイズウルトラストリートファイター2から号機とバルログの2体の紹介では、号機から開けていこうか。この悪魔という呼び方もね、抵抗なくなった自分がいますよ、最近ね。出てこい、号機出てこい、一瞬戦撃と。これね、テーピングが結構施されているんで、後ほど開封していこう。じゃあ次ね、ベガという名前は慣れないですね、やっぱりね、まだ。やっぱバルログでしょう。出てこい、バルログ。ひょーひょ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 と。よし。ではね、中身の方すべて取り出していく。ではまず、バルログから見ていこう。いやね、やばいね、これ。めっちゃかっこいいぞ。秘密結社シャドル四天王の一人。スト2ゲームでは中ボス戦の2人目として登場。ステージギミックを利用して空中攻撃を仕掛けてくるという、初見はびっくりするんですが、慣れてしまうと容易に撃墜可能。スタイルは完璧ですね。この UFC 基準で言えば、ミドル級かライトヘビー級くらいのパワーとスピードを兼ね揃えた筋量がいいですね。頭部を見てみよう。まずはスガウヘッド。よくできていると思います。ただ、眼球のプリント位置、これ仕様なのか個体差なのかわかりませんが、中央に寄りすぎているように感じる。これどうなんだろうね。若干違和感あるか。でもさっきも言った通り、出来そのものはいいので、見慣れてくると気にならなくはなるか。で、この髪の毛ね、近年では金髪ではありますが、個人的にはこのブラウンの方が好み。そのブラウンの塗装、2色以上使われているのか、見栄えがいいですね。で、この三つ編みは結構柔らかいので、可動の妨げにはならない。そしてこちらは相手の返り血などから自身の顔を保護するために着用するマスクヘッド。そのマスクの奥から瞳が見えるんですけど、これがやたらかっこいい。これシンプルなのになんでこんなにかっこいいんでしょうかね。シンプルがゆえか。で、髪の毛は通常顔とは違って後ろに回っているので、これまた可動の妨げにはならない。この髪の毛自体でもね、こんな風に動くので。で、仮面のベルトもしっかりと造形されていますね。いや、素晴らしい。上半身。さっきも言ったんですけど、このバランスの取れた筋肉造形がバルログらしくていいですね。体に巻きついた蛇のタトゥーのプリント、これまた細かくて素晴らしい。すごい技術力だ。右の上腕部には金の腕は、ここちょっと塗装が寂しいかな。でも許容範囲ですね。毛皮らしいものを直接手で触りたくないために着用するバルログのメインウェポンの3本の鍵爪。ちょっと硬めの素材なので破損注意かな。下半身、腰の帯。これ素材はなんて言うんだ、ポリエステルでいいのかな。この部分に針金が仕込まれているので、躍動感あるポーズを引き立てる。しっかりと固定されているので、ずれる心配もありません。で、このボトムの発色が設定通りで地味に嬉しいですね。いや、素晴らしいわ。可動範囲、まずは頭部、上はここまでいけて、うつむきこうで、ぐるりと一周回って傾きぐりぐり取れる。肩にバタフライ機構があって、腕横へはこう。ぐるりと一周回って、腕の付け根で回って、二の腕バイセップスがあって、肘がここまでいけて、手首はこのような可動ですね。胴体の方、接続箇所は胸と腰ですね。後ろへはここまでいけて、うつむきこうで、胸でぐるりと一周はできないですね。前後のみ。腰でぐるりと一周できて、ぐりぐり傾き取れます。股関節に引き出し機構はなしで、前はこうで、後ろへはここまでいけて、股割りがここまでできて、ももにロール、膝が二重のここまでで、この足首、ここの境目でロールがあって、後ろへはこうで、前はこうで傾き取れて、つま先可動はありません。
付属品の方はマスクのみ、これゴム製なので、ほぼ破損の心配ありませんね。で、このような表情がついた手首が左右分と、爪だけが付属して、で、その爪につけるエフェクトパーツですね。ここに穴が開いているので、このように取り付けるだけ。何回も言うんですけど、このバルログめっちゃかっこいいですね。戦う目的が自身が醜いと思うものをこの世から消し去るためというルッキズム叫ばれる昨今、扱いが難しそうな設定ではありますね。美の追求にも余念なく美容に努力していると思われる。でね、俺思うんですけど、ナルシシズムってどこかネガティブな意味合いで捉えがちですが、個人的にはそうは思わなくて、自己敬愛や自己肯定とそれらに対しての意識向上って人生で結構大事だと思うんですよね。いや、そんなことよりね、このバルログ、これまた個人的にかなり罪深いキャラでして、当時、俺が中3か、高1だっけな。何だっけ、ゲーメストじゃなくてね、ファミコンマガジンでしたっけね。すいません、その辺ちょっと失念しましたが、当時ゲーム雑誌買い漁っていたんでね。で、とにかく何かしらのゲーム雑誌で、ストリートファイター2の漫画が連載されていて、そこで、このバルログとチュンリーが戦う場面があるんですがね、それがもう、その時ね、このバルログ、ほうって言うんですね。そこで俺の何かが目覚めましたよね。では次に豪輝行きましょう。龍也剣の師匠である豪剣の弟。拳を極めし者を自称し、強者との試合を求めてさまよい歩く。見かけによらず人格者で存外人当たりもいい。スタイルも問題なく各部シンプルなんですけどしっかりと作られており、めちゃくちゃかっこいいですね。褐色の肌や紺色の道着など配色もイメージ通り。頭部を見てみよう。獅子を彷彿とさせる顔をしっかり再現。シワの造形など素晴らしい。おでこが張り出しており、彫りの深さが際立っている。殺意の波動の影響か赤く光る僧帽や黒くなった白目部分も綺麗に塗装。土発天正、燃え盛る炎のような毛髪もしっかり再現。これは成型色かな？頭頂部でちゃんと祝えています。そしてこちらは食いしばり顔で、これもめちゃくちゃかっこいいな。素晴らしい。その形相はさながら金剛力士像の阿行のよう。なんかね、西村智道さんの声が聞こえてきそうですね。しばらく。龍や剣同様、道着は肩口から破れており、腰の帯には荒縄を用いている。その荒縄は取り外すことができて、おそらく道着もね、脱がすことができる。手には、これまた龍剣同様、オープンフィンガーグローブを着用。ここね、個人的に荒縄バンテージの方が好きですけどね。スパツの時はオープンフィンガーグローブでしたもんね。そして、背中にはしっかりと天の文字。足元はわらじを履いているんですが、これ見えますかね。鼻緒と足は一体なんですけど、わらじの底だけが別パーツになっていて、こうすることでね、豪輝独特の構えのつま先立ちした場合、わらじが浮かないようになっている。ここも素晴らしい配慮ですね。
可動範囲、まずは頭部、上はここまでうつむきこうでぐるりと一周回ってぐりぐり傾き取れますね。肩にバタフライ機構があって、腕横へはここまでいけて、ぐるりと一周回って、腕の付け根で周り二の腕バイセップスがあって、肘がここまでいけて、手首はこのような可動ですね。胴体接続箇所は胸と腰ですね。それを踏まえて、後ろへはこうで、うつむきがここまでかな。胸で少しだけ動いて、腰ではね、一周できて、ぐりぐり傾き取れますね。股関節に引き出し機構はなしで、前はこうで、後ろへはここまでいけて、股割りここまでいけて、ももにロール、膝が二重のここまでいけて、すねでの可動はないですね。足首、後ろへはこうで、前へはしぼみがありますね。前はこうで、つま先あって傾き動きます。付属品の方はまず波動のエフェクトパーツと、このような形のハンドパーツが左右分と、そして数珠ですね。正面にはちゃんと天の文字。この号機を初めて見たときね、度肝抜かされたのを思い出しますね。確か初めて見たのはね、高校生の時ですよ。地元のゲーセンでスト2の筐体、その時はスパ2だったか。スーパーストリートファイター 2X。そのスパ2の筐体の1台にちょっとしたギャラリーができていまして、で、なんやと、俺もそのギャラリーに混じりまして、スパ2プレイヤーの画面を覗いていたんですね。そして最終面、よいしょ。最終面、通常、このベガとの戦いになるんですけど、戦いが始まろうとした瞬間、号機がステージの端からアシュラ旋空でスーッと現れて、ベガに接近した瞬間、画面が暗転。そして響き渡る打突音。そして画面が明転した時、ベガは倒されていて、そのまま号機戦に突入と。いわゆる隠しボスというやつで、隠しボスというものにそんなに免疫がなかった当時びっくりしましたね。ギャラリーには俺同様初めて見た人も数人いたようで、おーってなんか驚愕の声上げてましたね。今回紹介している同シリーズのジャダトイズのサガットとベガを並べてみよう。あと一人、マイク・バイソンが来ればシャドル四天王の完成。絶対買うぜ。では次に、バンダイ SH フィギュアーツの竜と、ストームコレクティブルズストームアリーナのアルファ竜、並べるとこんな感じ。そして真ん中にあるのが、ストームアリーナのハンマ裕次郎。号機対ハンマ裕次郎。これも考察しがいがありそうですね。はい、では終わります。今回も本当にありがとう。バイビー。